糸は簡単に切れない。どうする？折れた刀身であの子の首が糸より硬い場合、ダメだ。踏ん張りが効かない。ダメだ、このままじゃダメだ。かぶりまい。起きて戦え、戦え、戦え。全集中、水の呼吸、二の型、水車。俺がくじけることは絶対にない。善逸、伊之助、禰豆子、頑張れ俺、頑張れ。血の神神楽、壁羅の天。ボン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 。俺の名は竈門炭治郎だ。テレビアニメ、鬼滅